ずだ。最近、花粉やばくないですか？今日なんて、くしゃみと鼻水が一向に止まらなくて。マズダーもですか？確かにマスターも心なしか鼻声ですもんね。あ、待ってください。くしゅ！いやー、申し訳ない。突発的なくしゃみで防ぎようがなかったんです。まあ、一部界隈ではご褒美だと聞きますし、喜んで受け取ってください。臭いとか汚いとか言いませんよね。